撃。
OK です。世界絶滅、とにかく。世界絶10点。宇宙に帰りたい。俺の一撃俺は強くならない。セニョリータ。
世界絶滅こ僕は俺を見てメンズビー力がみなぎってくるみたい。この者に力を負けるわけにはいかないでやでややるなかける炎の力や